永久の友、無老再生。自分は初めて彼女に会うことができた。君は染み入るような透明な、美しい悲哀に満ちた目をして、僕の前に立ち、挨拶をした。僕は、僕の考えていた通りの、その要望を持っていた彼女を見て、僕は、自分の予言や自信を、喜ばしく感じた。この人に会うために僕は長い間苦しんだ。求めあがいた幸福と安息との一切がこの中に満ち溢れることを感じた。僕の生涯を委ねるに足る、その一切が存在していて、僕の掘るがままに、根を生やしていた。僕は、どうか永久の友となってくれるように、僕の生涯を温めてくれるように頼んだ。君と僕とは、手紙を交わして、長い間、お互いの高さや深さを知り合った。君はいつの間にか根強く、僕の中に存在していたのだ。君の中に、僕はその根を下ろし始めたのだ。魂ある感動は、言葉となったり、吐息になったりして、僕の心と君の心とに、ゆきゆきした。二人の自由は、叫び合った。火を散らした。ああ、僕はこの人を共に得て、この世に出て行かれる日があるならば、僕は、わしのような翼を得るだろう。全世界のあらゆる美しい瞬間を集めて、心蹴って、喜びに震撼するだろう。あやふやなものを吹き飛ばすだろう。写真をあげて、歌うだろう。